初心者向け漫画のための定規の使い方講座の巻。皆さんこんにちは、ゆきのこです。女子のゆきんしです。今回はクリスタで漫画を描くのに必要な定規機能の基本について解説します。グエル定規っていろいろあるのは知ってるけど、なんかとっつきにくくて嫌いなんだよー。気持ちはわかる。なので今回はちょっとした操作と設定を解説しながら、どんな絵を描くときにどの定規をどうやって使うのかを覚えてもらいます。おお。まず定規を使いやすくするショートカットなどを一通り紹介しておきます。定規のスナップの切り替えはコマンドバーのこのあたりのボタンで行うのですが、いちいちここまで手を動かすのは面倒なのでショートカットに登録しておきます。ファイルメニューのショートカットキー設定から、設定領域、メインメニュー、表示、定規、特殊定規にスナップ、で登録できます。おお、定規のレイヤーを非表示にしたり、定規をオフにしたりだと、いちいち書いてるところから手を動かさなきゃいけないから楽になるね。他にもパース定規のそれぞれの消失点のスナップのオンオフも、ショートカットに登録しておくと便利だよ。方向だけオフにしたい時とかにワンタッチで切り替えできて便利だね。設定領域、オプション、キャンバス、パース定規でそれぞれの消失点を登録できます。定規関連のショートカットは設定場所が分散してて分かりにくいから覚えておいてね。次は平行線定規を使うときに便利な設定を紹介します。オブジェクトツールの透明箇所の操作の、ドラッグによるオブジェクトの操作の、平行線定規の方向指定に、チェックを入れておきます。これでペンで書いてる時に、コントロールキーを押しっぱなしにしながらドラッグすると、平行線定規の角度をお手軽に自由に変えることができます。おお、いちいちオブジェクトツールに持ち替えなくていいんだね。で、定規をブンブンしなー。こんな感じにちょっとした掛け網とか影線を書くときに便利なのでおすすめです。こういうツールの一時切り替えは就職キーって言って、ペンツールの場合は、コントロールを押している間に、オブジェクトツールに切り替わる設定になっています。ツールごとにショートカットみたいに色々自分でも設定できるから、作業環境に合わせてカスタマイズしてみてね。あと、コントロールで切り替え中に加えて、シフトを押しながらドラッグすると、45度刻みで調整できます。おお。これもいろんなところで使えそうだね。細かく正確な角度が欲しいときは、オブジェクトツールで平行線定規を触ると、ここから角度を数値で設定できるよ。この数値は平行線定規で書いたものを、フィルターの移動ぼかしでぼかすときに角度を合わせるのに使うよ。これは感覚じゃ難しいから数値がわかると助かるね。それじゃあ漫画を描く際に、どんなときにどの特殊定規をどう使うのか。このサッカーボールに動きをつける感じで、いくつか作例を出しつつ一通り紹介していきます。まず平行線定規は、直線的に運動してる感じのスピード線を描くのに使います。ベタ部分に白トーンで線を足すといい感じになります。他にもちょっとした影線とか掛け網にも使えるね。パース定規以外では一番出番が多い定規だね。次は平行曲線定規です。初期設定ではツールの一覧にないので、平行線定規をコピーして名前を変えて、特殊定規を平行曲線に変更して使ってください。曲線の指定方法は、二次ベジェがおすすめです。ベクターで曲線を書く感じで定規を置いて、オブジェクトツールで微調整します。平行曲線定規はこんな風に曲がった感じの運動のスピード線を書くのに使えます。他にはパイプの角のところを描くのに使ったり、曲線の掛け網を描くのに使ったりします。この時方向ごとに定規を作ることをお勧めしておきます。次は多重曲線定規です。多重曲線定規は平行曲線定規に似ているのですが、この棒のついた丸いマークを回すと、先が細くなって、少し遠近がある感じの曲がったスピード線を描くことができます。おお、奥行きがある感じの曲線が描けるんだね。他にも先が細くなるような刀の影線を描いたりするのに使います。
影線を少し消したら波紋みたいな表現にもできます。おお、かっこよい感じになったね。また、平行線定規と多重曲線定規はあらかじめ設置しておくと、有線ツールもスナップすることができます。おお、自動で元のスピード線といい感じに線を揃えることができるね。同じ定規で書いてあるので、ツールでざっくり書いた線に、後から線を書き足して微調整もできて便利です。有線ブラシもスナップできるので、線画に細かい動きの線を足したりするのにも便利です。おお、選択範囲とホワイトを組み合わせたり、手軽にいろんなことができそうだね。ただ一つ注意点があって、有線は平行曲線定規にはスナップできないので、その点だけ覚えておいてください。次に放射線定規です。これは普通に集中線を書くのに使ったり、奥行きのあるスピード線を書くのに使います。次に放射曲線定規です。これは渦状の集中線を書くのに使ったり、遠近がある感じの曲がったスピード線を書くのに使います。また、放射線定規と放射曲線定規も、集中線ツールと集中線ブラシをスナップすることができます。おお、これもさっきの有線ツールみたいにいろいろできて便利だね。有線ブラシや集中線ブラシは以前配布したやつを概要欄に載せておくので、設定をお好みでカスタマイズして自由に使ってみてください。また、今まで紹介した定規たちは、パターンブラシもスナップできます。おお。例えば放射曲線定規を設置して、グラデーションの上から、こんな感じに雪ブラシを使って、中心に向かって雪を描いて、それから白い線で曲線の集中線を書き足してから、雲ガーゼで真ん中の雪を消すと、吹雪いているような絵を描くことができます。おお、定規とブラシとペンの組み合わせでいろいろな表現ができそうだね。最後に定規で小物を描くときに便利な、ベクターの定規化を紹介します。さっき出てきた刀の切っ先の線画なのですが、これはこんな感じにベクターレイヤーに曲線ツールなどで書いた線を、レイヤーメニューの定規コマ枠、ベクターから定規で丸ごと定規化してから、今度はもう一度ペンでなぞって書いています。おお、これならいちいち定規とペンを持ち替えなくて済むし、抑揚をつけながら小物を綺麗な線で書くことができるね。物を書くときにハマどろっこしくて、実は僕はあんまり定規を使ってなくて、ベクターで書くか、ベクターを定規化して書くか、フリーハンドで書いちゃうことが多いです。ああ、いちいち定規使うの面倒くさいもんね。ベクターレイヤーで物を書くことについては、過去の動画で詳しく解説してるので、機能を把握した上で、定規を使うのかベクターを使うのか、それともフリーハンドか、状況や気分によって使い分けてみてください。何をどうやって書くのかは僕らの自由だもんね。そういうことです。あと定規とフィルターの連携や、バトルシーンでの定規の使い方は、これらの動画でも解説してるのでご一緒にご覧ください。今回の動画はここまで。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。